今回の作品はトイプードルのチョコちゃん。初めてお迎えしたワンちゃん。いい子で可愛くて食いしん坊だった。茹でた大根や人参が好きで、よくキッチンにもらいに来たね。17歳と1ヶ月でお空へ旅立った。これからもずっと大切な家族の一員だよ。